突然ですが、もし明日から一生働かなくてもお金の心配をせずに生きていけるとしたら、あなたは何をしますか？今、多くの方が憧れる経済的自立と早期リタイアであるファイヤー。お金がたくさんあってもう労働しなくてもいい身分。実はこれが一部のお金持ちの夢ではなく、私たち人類全員に突如として訪れる現実になろうとしています。AI やロボットが社会の生産労働のほとんどを担う時代。仕事、給与所得、資本主義というこれまでの当たり前が根底から変わる世界がもうすぐそこまで来ています。まさに全員自動ファイヤー、働かない自由へと私たちは一斉にシフトしようとしているのです。しかしネドジュンさんはおっしゃいます。労働から解放されて全員ファイヤーの状態になったとき、人類にはこれまでにない魂の試練とも言える大きな心の変化と、それを超えた先にある人類の素晴らしい大進化が待っているのだと。今回は働かなくても生きていける時代の到来と、私たちが直面する本当の課題、ベースとなる社会の仕組みの変化、そして魂のスイッチを入れるモジュールという生き方についてご紹介します。画面はあまり見ずに、リラックスして瞑想のようにお聞きください。家の中に万能なロボットがいて、料理も掃除もすべてやってくれる。まるで SF 映画のようなお話ですが、世界中のメーカーは今本気でそれを開発し形にしようとしています。かつてジリーンと激しく鳴り響いていた黒電話の時代。私たちが今こうしてスマートフォンを持ち歩き、外を歩きながらお互いの顔を映像で見ておしゃべりするなんて誰も想像できませんでしたよね。でも私たちは今、その SF の世界を当たり前に生きています。明るくて楽しいロボットが家にいて、家事をすべてこなしてくれる未来は、私たちが思っているよりもずっと早くやってくるはずです。ここで一つ面白い童話をご紹介します。おとぎ話の王子でも昔はとても食べられないアイスクリームというアイスクリームの歌です。冷凍技術や電力がなかった時代は、どんなに贅沢ができる王様や王子様であっても、冷たいアイスクリームを自由に食べることはできませんでした。しかし現代の私たちは当たり前のようにそれを手に入れています。それと同じように、これまでは一部の特権だった働かなくても生きていける自由を誰もが享受できる時代に私たちはすでに突入しているのです。ベーシックインカムという言葉を耳にしたことはありますか？国や社会がすべての人に対して条件を設けず、一定額のお金を無条件で支給する仕組みのことです。働いているかどうか、収入があるかどうかにかかわらず、最低限の生活を送る上での安心を支えてくれる制度です。働けなくなった途端に全てを失ってしまう社会から、生きるためにお金に縛られ続けなくても良い社会へ。実はこの考え方は決して机上の空論ではありません。現在アメリカの一部の州や市、また芸術活動を支えるアイルランドなど、世界各地で地域や対象を絞った試みが実際にスタートしています。そして直近の2025年には太平洋のマーシャル諸島で国民全員を対象とした無条件の仕組みが形になり、世界に大きな一歩を示しました。こうした制度が今現実味を帯びて話題になっている理由こそが、まさに AI とロボットの進化ですが、彼らが生産と労働を全面的に担うことで、お金のために働かなくてもいい時代が、いよいよ現実のものとしてやってきます。そんな都合のいい話にわかには信じられないと思われるかもしれません。大丈夫です。そう感じるのが普通です。でも少し前までメールを送るアカウントはお金を払って契約するのが当たり前でしたよね。それが今では Gmail のように
無料で使えるのが当たり前になっています。これと同じことがデジタルだけでなく、リアルな現実社会にも起きようとしているのです。想像してみてください。ロボットが木から果実をもぎ取り、ロボットが建てた工場でジュースを絞り、ロボットがそれを瓶に詰めて自動であなたの家に配達してくれるとき、一体そのジュースはいくらで販売されるようになるのでしょうか。物の価値は限りなく下がっていきます。それは価値が下がるのではなく、価格をつけることそのものの意味、つまりお金という価値自体が変わっていくということです。私たちがずっと縛られていたお金による交換の概念が終わりを告げ、これからはエネルギーの時代がやってくると言われています。資本主義という長い歴史のシステムが美しい終わりを迎えようとしているのです。お金に縛られず、全員が自動的にファイヤーした世界。そこで私たちに大きな質問が投げかけられます。あなたにとって仕事や家事とは何でしたか？もちろん生きていくため、収入を得るための大切な手段です。でも、それだけではないはずです。自分は誰かの役に立っている。ここにいて必要とされているという自分の存在価値や喜ばれる実感を私たちは無意識のうちに仕事や家事から受け取っていました。定年退職を迎えた男性が家にいてもやることがなく、突然できた時間を持て余して落ち着かなくなってしまう。あるいは子供が自立して巣立った後に家事の役割を失って心にぽっかりと穴が開いてしまう。自分はもう誰の役にも立っていないのではないかという虚無感が心を占めていく。こうした経験は誰にでも起こりうることです。AI が仕事や家事もすべて完璧にこなしてくれるようになったとき、これまで忙しさに紛れて見つめずに済んでいた根本的な問いが浮かび上がってきます。私は何のためにここにいるのだろうか。本当に危ういのは労働がなくなることではありません。何の意味も成果も生み出さない、人からも求められない時間をどうやって抱えて生きていけばいいのかという時間の使い方の戸惑いなのです。時間を持て余した左脳は、その退屈や虚無感を紛らわせるために、スマートフォンで終わりのない動画を見続けたり、オンラインゲームや刺激的なエンタメ、時にはオンラインカジノのようなものへと私たちを向かわせます。そこには、かつ当たる結果を出すという分かりやすい指標があり、かつて仕事が与えてくれていた達成感を安易に埋め合わせることができるからです。それは左脳的なドーパミン、報酬ホルモンに人生を操られ続けるゲームに他なりません。全員がファイヤーした世界で、この時間に潰されてしまわないために、ネドジュンさんが見た素晴らしい未来のビジョンがあります。労働から解放された人類は、最初こそ生きがいを見失い、鬱のようになってしまう人が多く出るかもしれません。しかしそこへ、新しい生き方の概念が示されます。それがモジュールという生き方です。モジュールとは、自分が生まれ持った好きでたまらないことを一人一人がただ純粋に追求して生きることです。成果や利益のためではなく、自分の内側から湧き出る好きに没頭すること。その純粋なエネルギーこそが、その人を最大限に輝かせ、生命力を活性化する最高のパワーであることに、誰もが気づき始めます。そこでは社会全体がお互いの純粋な好きというモジュールを尊重し、助け合う関係になります。自分の大好きな専門性を極めることで、結果として一人一人が世界の問題を解決するクリエイティブなチャレンジができるようになっていくのです。
そして世界中のすべての人がこのモジュールによって尊ばれ、生き生きと魂を輝かせて生きるとき、素晴らしい奇跡が起こります。人類全体の神経系にパチッと新しいスイッチが入るのです。人類の内なる大いなる英知の空間、神様ダイレクトスペースが再び力強く活性化し、かつて私たちを導いていた工事の声によって新しいあり方が示されます。これこそが人類が次なるステージへシフトする人類の大進化なのです。私たちは今、滅びの道ではなく、この進化のためのプログラムを順調に歩んでいるようです。AI に支配されるような暗いディストピアではなく、人類が左脳の自動ぐるぐるから解放され、本来の好きを生きることで、神聖な新人類へと進化していく未来。そう思うと、またこの地球に生まれてきたいなと温かい気持ちになります。あなたは労働から解放されたとき、どんな好きでたまらないことを追求したいですか？最後に、あなたの好きでたまらないことを追求しているところをイメージしながら、意識を内側に向ける時間をお過ごしください。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。